はい、皆さん、こんにちは。わかりやすい日本語をしゃべろうシリーズといったところで、これから3回ですね。3回にあたって、動画を撮っていきたいと思います。でですね、日本語、語学、言語、ほとんど全部そうだと思うんですけれども、やはりわかりやすい日本語、わかりやすい英語、わかりにくい英語、わかりにくい日本語といったところがあると思うんですけども、日本語は結構顕著にその分かりやすさ、分かりにくさっていうのが出ると思っていて、特にですね、分かりにくいいい例としましては、文と文、語と語の接続がない場合ですね。例えばこちら見ていただけると、分かりやすいと思うんですけども、私は眠い。はい。僕は眠いですと、私は寝ない。例えば、そうですね、友達に会って、気分どうよと聞いたときに、私は眠い、私は寝ないって言われたら、どの言語でも、こいつは一体何を言っているんだっていうふうになってしまうと思うんですね。では、ここで、そういったことを防ぐために、今回逆説、英語でいうところの but であったりとか、however であったりっていったところを、この2つの文を使って2つの文をつないでですね、意味の分かりやすい日本語にしていきたいと思います。で今回1回目の動画では、口語、喋り言葉の中でもかなり、僕ら若者が使うような、友達同士で使うようなフォーマルでない、逆説、but とか however っていうのを5つですね、紹介していきたいと思います。じゃあ早速なんですけども、こちらに出ているだけど、そのくせ、だけど、でもっていうのが今回紹介する5つの、but と however なんですけど、これをこのさっき出した例に当てはめて説明していくと、私は眠い。で、この私はっていうのを消してしまってですね、ここにがを入れるんですね。私は眠い。が、寝ない。私は寝ないとか。あるいは、私は眠い。けど、私は寝ない。あるいは寝ない。私は眠い。そのくせ、私は寝ない。だったり、私は眠い。そのくせ、寝ない。とか、私は眠い。だけど、私は寝ない。私は眠い。だけど、寝ない。とか、私は眠い。でも、寝ない。であったり、私は眠い。でも、寝ない。っていうような、この5つの言葉を使うことによって、言ってしまえば、I'm sleepy, but I'm not going to bed っていう感じになってくるんですね。この but の、日本語の訳として、特に、この若者であったりとか、友達同士で普通に話す場合に使うような but は、他にもあるんですけども、強いてあげるとすればこの3つかなといったところで今回紹介させていただきました。そして、次回からはですね、この but とか however のもっともっとフォーマルなビジネスで使えるような、あとは人と話すときに使えるような、この but とか however っていうの日本語ですね、大体5つぐらいかな、紹介していきたいと思います。では今回はこれで終わりにします。ありがとうございました。